こんにちは、堺一文字光秀3代目の田中亮です。本日は包丁の素材について、ちょっと触りをご説明したいと思います。正直包丁の素材ってめちゃくちゃ沼でして、非常に奥深いし、結構ややこしい細かいことがたくさんあるんですけれども、触りの部分ですね、大きく、鋼、ステンレス、それ以外みたいな形でお話ししていければいいなと思ってますんで、気になる方はぜひ最後まで見ていただけたらと思います。よろしくお願いします。では、早速包丁の素材について、今日はご説明したいと思います。前回包丁の選び方っていうところでも結構お話しした部分かぶってくると思うので、気になる方はぜひそちらの動画も、見てみてください。切れ味もずっと続くし、研がなくてもいいしみたいなパーフェクト包丁みたいなのってないです。ないですね。僕僕も気持ちが分かるというか、ずっとこんないろんな会社がたくさんの研究を重ねて新素材の開発をしてるんだから、包丁も研がなくてもずっと、切れ味がいい包丁ってあるんじゃないのって思って、この業界に入るときはちょっと思ってた部分もあったんですけど、これは全然違ってですね、すごく薄く作ってすごく硬く作るっていうことを両方達成するっていうのが大前提になるんですね。で、薄いっていうのと硬いって矛盾するじゃないですか、薄くすればするほど切れ味は良くなっていくんですけど、薄くしようと思うと削らないといけないじゃないですか、でも削られるんだから硬くないってことですね、めちゃくちゃ硬いと削れなくなっちゃうんで、そもそも削れるものがなくなってしまうんですよ。いい包丁っていうのは研ぎやすくて硬いでかけにくいという矛盾する要素のバランスで成り立っている部分っていうのが、3つの要素の中の2つ達成してるやつとかは結構高い鋼材とかだったらあったりします。めちゃくちゃ硬くてめちゃくちゃ薄い包丁、手間をかけて削っていけばそういう包丁もできるんですね。例えば青紙スーパーっていう鋼材だったり ZDP の、極限まで薄く研ぎましたみたいなことはできるのはできるんですけど、変な錆び方をしたりとか、あとはまな板に刺さってまな板がくっついちゃったりとかですねっていうことも起こったりするので、使いやすさっていうことを考えるとあんまり極端に、やってしまうのは意外と良くないのかなっていうのはあります。錆びる包丁、あれなんで売ってるんですか？車とか全然錆びない素材でできてるのに、なんであえて錆びるものを使うのかですよね。僕ら想像する鉄って銀色のやつだと思うんですけど、水と空気があったら必ず酸化していくもの、いわば不自然な状態をずっと見てるっていうイメージをまず持っていただきたくて、硬く薄く加工していきましょうっていうのが包丁の基本的な発想なんですけど、錆びてしまうっていう特性が排除できないんですよね。いろんなものを入れれば酸化、錆びるっていうことをしないようにもできるんだけど、それをすると要は余計なものが入っていってしまうんですよ。錆びないようにするために、クロームを入れたりとか、クロームを入れたら今度また素材として研ぎにくくなってしまうとか、かけやすくなってしまうとかっていうのがあるんで、モリブデンとかバナジウムとかコバルトとか入れていくんですけど、そうすればかけにくい包丁ができたりとか、衝撃に強いものができていくんですけど、基本的にはそういうものを入れないで硬くて研ぎやすい包丁ができた方が研ぐ時も研ぎやすい。で研ぎやすいってことは、いい包丁が作りやすいということになるんで、錆びる包丁の方が余計な素材入れないから安くできるし、加工もしやすいからいい包丁になりやすいっていうところがあるんで、電化製品とか車とかでもたくさん使うような素材が包丁にも入っているので、その分やっぱ値段が高くなってしまう。錆びのケアさえ気にしなければ、いい包丁は鋼の包丁ですね、錆びる包丁の方がいい包丁になりやすいという特性があります。カーボンを入れて熱処理をすることによって硬くするっていうのが鋼ってね、金辺に丘みたいな字ですけど、実は語源が、刃の金、刃の金で鋼。ステンレスってよく聞くし、安いものも見るんですけど、良さを一言で言うと錆びない。僕ら包丁屋の気持ちとしては、コストパフォーマンスの中で職人の技術が出しやすい錆びる鋼の方をお勧めしたいんですけど、やっぱり何百人ものお客さんをさばかないといけない料理店とかで毎回拭いて乾かして錆を取って1日終わらすみたいなのって、ものすごくやっぱ面倒くさいし難しいんですよね。ってなった時にやっぱ錆びないっていう要素はメリットとしてあるので、砥石を
を選んでいただくとか研ぎにちょっと時間かけていただくっていうことで、そこも解消できるのでステンレスっていうのをお勧めするパターンっていうのは実際増えてきてますね。錆びる包丁は、衛生上 NG です。衛生上のところも、はい、そういったところはステンレスの包丁を使っていただくことになると思います。いい包丁の選び方っていう動画をまた作らせていただいてるんで、その中の、錆びにくさと研ぎやすさっていう項目相反するんですけど、そういったところで自分はどっちが合うのかっていうのを、気にしていただけるといいのかなと思います。ダマスカスって聞いたことあるんですけど、はい、かっこいいですめっちゃ。見た目いいですよね。そこがすごい人気なんですね。いろんな国がその技術を取り入れたりとかしてるんですけど、切れるところまでダマスカスになってる鋼材って、なくはないんですけどむちゃくちゃ稀ですね。刃じゃなくて、刃を覆ってる地金の部分で模様を出してるんですよ。当然そこの部分で鋼材自体もお金がかかりますし、その模様をきれいに見せるための加工っていうのでもまたお金がかかる。あとは研ぐとその模様消えるんで、それをまた戻すっていうのがものすごい結構面倒だったりとか、それが好き楽しいって方ももちろんいらっしゃるんですけど、その模様をずっとキープしながら一生使うとかっていうのは難しいっていうところもあるんで、あとはテンションが上がるならいいと思いますね。でただやっぱ研いだらなくなっちゃうんだなっていうことを念頭に置きながら選ぶのがいいのかなと思います。今だと竹風特殊鋼っていう鋼材メーカーさんなんですけど、違う種類の金属を重ね合わせた鋼材を作るのが得意なんです。地金、違う種類の地金、それから鋼でまた地金、違う種類の地金っていうのを重ね合わせて1個の鋼材にする。でそれを削ったり叩いたりすることで出してる模様です。なるほど。ミルフィーユ的な状態のものをそうになってるんですね。なるほどなるほど。コーティングされてる包丁っていうのも聞いたことあるんですが、チタンコーティング、青いやつ。そうですね、石っぽくコーティングしてるやつ、ダマスカスと同じですね。研がれることを想定してるわけではないというところです。峰側に刃が行くにつれてだんだん分厚くなっていきますね。厚みを抜いてやらないと切れ味が保てなくなるポイントっていうのがあるんですが、ってことは側面削るんですね。側面削るとそのコーティングって取れちゃうよねっていうのが、側面加工系の包丁にはちょっとどうしてもついて回るところがありますね。セラミック包丁っていうのを見たことがあるんですけど、便利やし安いんですよね。高度も鋼より高いんですよ。より薄くより硬くがいい包丁なんだとしたらセラミックでいいんじゃないかって思われるんですけど、料理店とか行ってキッチンとか覗いてもあれがメインの包丁で使われてることってほぼないと思うんですね。それ理由があって、例えばバランス、持ちやすさ、研ぎやすさ、包丁の切れ味の中の進みやすさですね。そういった要素が簡単に言うと担保が難しいのがセラミック包丁ですね。硬すぎて自分で研げないし、加工も結構難しいので、理想的な刃をずっと保てるかっていうところでちょっと課題があるのがセラミックですね。鋼だとどうしても成分が食材と反応しちゃったりとかっていうのも結構味の違いとかだと出やすいんですけど、セラミックだとそれが起こりにくいみたいなメリットもあったりするので、使い分けとかでセラミックも1本あると便利かなっていうのはあります。リンゴを切るときいいよねとか言いますよね。はい、ということで包丁の素材の話を今回させていただきました。いいなと思った方には、ぜひ高評価、それからまた、こんな話もっと聞いてみたいという方があれば、ぜひコメント欄にコメントを、お待ちしております。今日はすごい概要の素材全体の話をさせていただいたんですけど、これからは、じゃあ具体的にどういう、素材があるのか、鋼材とかですね、そういう細かいお話をしていったりとか、他にもその包丁の、いろんな種類の話をですね、動画作っていこうと思ってますので、気になる方はぜひチャンネル登録をお願いします。ではありがとうございました。